どうも皆さんこんにちは、レッドです。こちらのアプリリアクラシック、本来はナンバープレートとテールランプがここにあるんだけど、前のオーナーさんがリアフェンダーをぶっちゃぎってました。もう私の手元に来た時には前のオーナーさんがつけていたナンバーステーとブレーキランプがサイド部分についていました。基本的にサイドナンバーは縦向きではなく横向きであれば問題ないんだけど、テールランプとブレーキランプの位置がよろしくないです。このテールランプを取り付ける条件としては、左右対称もしくは中心に取り付ける必要があるので、今のままじゃダメなんですね。かといって反対側に同じようなものをつけようと思ったらマフラーが邪魔なので、うまく加工しないと取り付けができません。そこでいろいろ考えた結果がこちら、 LED テールランプです。一応このテールランプにはリフレクターが組み込まれてはいるんですけど、5平方センチメートルぐらいしかリフレクターの面積がありません。リフレクターは最低でも10平方センチメートル以上ないといけないので、追加でこちら10平方センチメートルのリフレクターを用意しました。今回はこの2つを組み合わせて取り付けていきます。テールランプだけを取り付けると上のところに隙間ができて微妙なので、今回のこのリフレクターを組み合わせることによって隙間が埋まって、なおかつ保安基準をしっかり満たすのでバッチリだと思います。なので今回はテールランプを作っていきますので、皆さんよろしくお願いいたします。バイクは何だ。いや趣味です。趣味です。趣味です。あ、趣味です。趣味です。いいです。いや趣味。あ、趣味。趣味なんで仕事じゃないです。それではテールランプの取り付け作業、レッツスタート。今のままだとテールランプが保安基準を満たしていないので、条件を満たせるように加工をしていきます。では最初にリフレクターとテールランプをできるだけなじませていきます。今のままだとこんな感じ。カットしたことによってスタイリッシュなデザインになりました。次にオリジナルステーを作って、この2つを固定していきます。こんな感じに来るわけですよ。いい感じじゃん。位置が決まったので本溶接していきます。鉄板を厚くしているのと上にテンションがかかっている状態での締め付けになるので、まあ、強度的には問題ないかな。これで今テールランプに配線がつながったので点灯チェックをしてみます。からのブレーキ。テールランプ OK です。そしてナンバープレートを取り付けるときに必ず照明が必要になってくるので、ナンバー灯を取り付けていきます。
ちなみにもともとついていたこのナンバーステーは原付のナンバープレートのサイズに合わせてカットしました。そしてそれに合わせてナンバー灯もカットしました。なのでこれがこんな感じでくっつきます。光るかどうか点灯チェックしてみます。オッケー、光ってますね。そして錆止めにこちらグラビテックスプラスです。錆止め完了。そして今回のテールランプを取り付けるときに必ずやっておかないといけないことがあります。コーキングです。コーキングが一切されていないので、水が入るリスクがかなり高いです。なので必ずコーキングはしておいてください。ブチールゴムでコーキングしました。よし、できた。ナンバー灯もしっかり点灯しております。テールランプもかなりいい感じです。横から見るとこんな感じです。そしてナンバープレートの取り付け角度はまっすぐが0度としたら上向きに40度、下向きは15度。なので設定できる範囲はこんな感じです。もともとついていたテールランプは接触不良が起こっていてちょっとした振動で点灯しなかったりとかがあったので、今回この新しいタイプに交換してよかったです。 50cc で車検はないんだけど、皆さん保安基準はしっかり守りましょう。それではあなたのメンテナンスが楽しくなるようにレッツバイクエンジョイ。毎週金曜日夜19時より動画の方を配信してます。不定期で動画を配信することがあるので、よかったらチャンネル登録と高評価よろしくお願いします。 Twitter、Instagram、ブログをやっていて動画を配信する先に最新情報が載っていることがあるので、気になる人がいましたらぜひチェックもよろしくお願いいたします。それでは皆さんまたお会いしましょう。バイバイ。